聞こえる？ごめんなさい。今日はですね、2018年5月の24日、8時30分です。トレーニングアウト、シャワー浴びて帰ってきました。音聞こえる？大丈夫？ OK？ ありがとう。音聞こえる？ OKOK。 まあ、まったりやっていきましょう。おはよう、お疲れ、お疲れ。おはよう、昨日寝落ちしてたの？ おはよう、朝早いね。わたあめさん、おはよう。みんなおはよう。楽しんでって。いやー、朝日浴びて楽しかったよ。トレーニングしていい汗かいたよ。ニートとは思えない爽やかさだよ。ニートとは思えない素晴らしい朝だよ。充実してますよ。俺寝てないね。俺は寝てない。トレーニング朝やって、朝トレーニング枠やって、で汗1時間半ぐらい汗流して、でまあ風呂入って今に至るって感じ。っていうかさ、動き見たんだけど、俺勝つんじゃね？ ネタでも何でもなくて。俺勝つでしょ、今回余裕で。動き良かったもん。どう思う？これ勝つんじゃねえの？これ。違うの？勝たないの？もう勝つと思うんだよな。自分のタイムシフト動き見てみるか。厳しい。正気かよ。マジで言ってんの？悲観ネガティブだよな、ワドリス。ナギ兄さん、ノーデータだね。ノーデータ。全くもって何が何だか分かんない。
むしろ誰も知らないって状態。誰も直樹兄さんのことを知らない。強いかどうかじゃない、過疎かどうかだったら分かる。過疎です。何なんだろうね。強いのかな。誰もさ、実戦を見たことがないから判断しようがないんだよね、正直言うと。誰もわからないっていうのが正解でしょ。判断できたらすごいよ。プラチナデータっていうの。何プラチナデータって。そう。なんでコークさん厳しいと思うの？そんなに悪い動きじゃなかったと思うんだけどな。体格差か、それはあるな。それはある。体重差、体格差はあるから。そうなんだよね、ボクシングは体格差結構。この10キロの体格差埋めるって大変だよな。そう、こんな目線なんだよ。これ直樹兄さんの身長に合わせたカメラアングルなんだけど、子供相手にするのと一緒だかんね。これくらい背の身長差あんだよ、10センチって。目線がこんな違うの。でもボディ狙いづらいっていうの分かったでしょ。直樹兄さんボディ狙えないんだよ。だから顔面がチョッピングライトっつって、上から降ってくるパンチだから体重が乗りやすいのね。だからそれを避ければ当たんねえと思うんだけどな。そう、ボディはね、あんまり警戒しなくていいんだよ。そう、まず入らない。むしろ俺はボディ狙い放題なんだ。ただ上のパンチが当たりづらい。まあいい分析だな。体格差っていうのはまあちゃんと分析できてる。直樹兄さんって運動神経はいいの？どうなの？問題なのはね、運動神経なんだよ。運動神経いいと勝ち目ないよね。俺が運動神経良くないから。まあでもピーカブーだかんな。どうなんだろう。まあ80キロの体重でぶん殴られたら吹っ飛ぶだろうな。運動経験はあるのかな。歌ってるだけだった配信履歴歌ってるだけだった。やる気あんのかよ。歌ってるだけってなんだよな。歌いる？俺も歌うからあれだけど。まあ、もうちょいピッチ上げないとダメだよな。もうちょいピッチ上げないと。だからまあピーカブーって前かがみになるから有利っちゃ有利なんだよ。その作戦は間違ってないと思うんだよね。かがんだ相手打つのは結構難しいから。フォームもそんなに悪くないと思うんだよね。うん、おはようマリン。おはよう、今日もよろしく。朝のトレーニング振り返って動きの確認してるんだけど、あーでも有利だな相手の目線。ドレさんとかこうやって俺と戦ってんだよな。だから俺がこうやとやった時思い出すもん。こうやこれくらいの背の身長差があったから。やっぱ左のダブルいいな。左のダブルいいね、うん、ストレート系よりフック系で攻めた方がいいんじゃないかな。
ガードだよね。ガード。顔を背けてないけど。どこが顔背けてんの？顔背けてないけど。背けてない。ウィービングっていう技だよ。これはブロッキングっつって、こうやってやって入っていくの。要は左とか右さえもらわなきゃいいから、こうやってやって入ってってんだよ。これブロッキングっていう技ね。これは背けてないよ全然。どこが背ける癖ついてんだよ。めちゃめちゃ評論的確じゃないでしょ。全然背けてねえじゃん。見てるじゃん。おはようなつさん。格闘技したことないから素人意見になるけど、怪我しないように頑張って T シャツの後ろで応援してる。 OK、 背負うから。いや俺ね、多分今回ね、普通にボロボロに勝つと思ってる。直樹兄さんが予想外の強さを出さない限りは。こんな強いのっていうのがあったらまずいけど、そんなに悪くない。ほらちゃんと、ほら回転してるの分かる？ストレートとか。これストレートの動きっていうか、パンチの軌道の腰の回転の動きなんだけど、ほら、綺麗じゃん。綺麗でしょ。ナギニさんでかいんだよね。確かにね、重量級の人とやったことあるんだけど、パンチが異常に重いんだよ。でもまあ俺も体重なんだかんだ75まで上げたかんな。ナギニさんどれさんぐらいでかい？身長がでかい。俺は170だね。170、まあ平均ぐらいじゃないの。ちょいちびぐらいじゃん。ホビットではねえだろ。でさらに身長を低くするためにピーカブーっていうスタイルにしてて、この前かがみになって屈伸運動で入ってくっていう。そうだよ、どれさんぐらいあるんだよ。身長180ちょいあるから、本来だったら組まされない体重差だよ。67でしょ、俺が67、8でしょ。相手80キロ超えだよ。あのね、クラウチングスタイルにわざとしますね。あの僕倒れやすいんですよ、パンチもらいやすくて。踏ん張れるようにわざと広げてますね。わかる。でもね、ボクシング結構広めに取りますよ、あのインファイターは。わかる。総合格闘家とか、あの K1 の人はもっとあれなんだけど、これわざとやってますね、踏ん張れるように。ほら蹴りがないから。そう、むしろね、これは広げよう広げようとしてんの、踏ん張るために。アウトボックス捨ててるから俺が。これは専門的なやってる人の意見だね。もっと狭めた方がいいよっていう。意外と腕長いんだよな。ただまあ今回リーチ差はないよね。体格差あるとプッシングとかされたらもうバーンって吹っ飛ぶね俺は。不利だね。でもね、インファイト仕掛けてくると思えないんだよね。わかんないよ、やってみないとわかんないけど、インファイト、インファイターにインファイターで仕掛けてくんのかな。どうなんだろう、やってみないとわかんねえかんな。直樹兄さんがどういう戦法を使ってくるのか全く予想外だから。多分ね、俺の予想アウトボックスしてくると思うんだけど。そうだね、手数だね、もう完全に。完全に手数では負けたらダメだね。じゃじゃんけんか。今日ね、あえてね、あの相手の視点からどういう動きになるのか、視界から消えてるのか、サイドステップとか、そのウィービングの角度を見るために、あえてカメラを相手の身長にしてやってみたんだよね。
ボディはやっぱ見えないね、相手。最初はグーはためでしょ。制約と制約なんだから。その時に何も出てこない。下がる時じゃないって。だから、分かってないんだよ、鉄馬。俺、目線が上からこういう角度だから、俺がこう入ってこう打ってんのが分かんないんだよ。かがんで下向いてるように見えるんだよ。顎引いてるから、こうかがんだ時にそう見えるだけ。分かってないの。格闘技小さい人で強い人、マイク・タイソンがいるの。超小柄じゃん。だからタイソンの動きずっとやってんだから。マイク・タイソンだよ。オーバーハンドブローいいね。やっぱ見えないね。ほら。だからこれはいいパンチだよ。左フックからのオーバーハンド。これボディ打ってんだよ。いや、あれは身長が低くてハードパンチャーには向いてる戦法なんだよ。悪くないよ。ピーカブースタイルは悪くない判断だと思うよ。耳噛みちぎんのはダメなタイソンでしょ。それで逮捕っつうか干されたんだから、あれ真似たらダメでしょ。いや、タイソンってなんかパワフルにブンブンブン回してるような印象だけど、すげえテクニカルだからね。タイソンってめちゃめちゃテクニックの人だから、理にかなった動きしまくってるよ。実は理論的っていうか超理論的、ダスカマとか超天才的な理論だよ。今更スタイルの変更しないっていうか、総合格闘家の動きはボクシングと全然違う。でもね、デンプシーロールやってって言われたんだけど悪くなかったよ。フィニッシュブローデンプシーロール追加する？リスナーさんにデンプシーロール見せてって言われたんだけど、やってみる？見てみる？普通にね、使える技っぽかったよ。最後の10秒デンプシー使うんだけど、これなんだけど、意外とやっぱボクシングでインファイトやるんだったらデンプシーロールこの辺かな。これほら、これ下から来たら怖くない？これ怖くない？デンプシーロールやっぱいいよ。これカウンター取れると思う？直樹兄さんがラストの30秒ぐらいで使うのありだよ。いいよね。うん。これで、序盤で。じゃじゃんけんはだから。うん。悪くないよね。うん。これでダックして、だからこの後の動きだよな。パンチ打ってちゃんと、やっぱそう、これをしっかりやんないと。ジャブ打ってかがむ、うん、ウィ、うん、ちょっと今の鏡弱いけど、この辺ダメだ、疲れちゃってん。そう、それ、うん、今の良かったね。うん、うん、ジャブ打って、うん、うん、これ無理でしょ。デンプシーロールやっぱいいと思うよ。初見さんいらっしゃい、アドです。よさげだよね。下から来るゴキブリみたい。だからアッパー系がうまくはまればまあいけるような気はしなくもないけどな。
おはよう。おはよう。そんなに悪いような感じはしないけど、どうなんだろうか。佐々木さん、おはよう。難しいよな。まあ、実際分かってるのは強い方が勝つっていうだけだからね。弱い方が負けて強い方が勝つんだよ。ただそれだけのシンプルなゲームだから。まあ気持ちも、まあ、心技体ですね、間違いなく。直樹兄さん全く上げてない、ヘタレだから。これがいいんだよね、今の動き良かった。ジャブかがむっていう、そっから連動さ、これすごくいい、これめちゃめちゃいい、これが理想の動きなんだよね、自分のこれ。これで反動でフックいけるから、やっぱ頭振り続けるの大事だね。強いチビ格闘家でタイソン以外います？わかんない、タイソンスタイルずっと研究してるから。いや、ゴリラだよね、あの人。身体能力バケモンな。フックからいきなり入っちゃってもいいかもしんない。いや、もう参考にしちゃって、今更無理だよ。今更無理だよ、変更すんのは。オーバーハンドもいいね。いや、視界から消えるのいいね。これ今日つく技。悪くない。あとはストレートの動き確認もうちょいしたいな。天気が良くて気持ちよかったな、雨上がりで。朝のパワーだね。朝起きてる人はやっぱ健康的だよ。動いてたらジャブ当たんねえよな。悪くねえな。太極拳もいいよね。あれすごい疲れんだよね、太極拳。ゆっくり動くの大変なの。新宿中央公園でもたまにやってるもんだよ、日曜日とか。ベストキット見たことないんだよね。
なんかあれでしょ？空手を教えるんでしょ？いじめられっ子に。ういっすー。アイテムありがとう。まあ、いじめられっ子だけど。背中もちょっとでかくなったな、格闘技やってから。肩も少しだけでかくなったね。腹も出たけど。お尻はね、もともとでかいの。ケツと太ももはね、異常に発達してるの。俺、おじさんね、実は相撲取りなんだよね。親父キックボクサーだし。だからね、下半身、ケツと太ももはね、実はめちゃめちゃ太い。昔から筋肉質なの。太ももやばいよ、太さ。運動も特にしてないのに。妹と弟は運動神経抜群なんだよね。ともさんはだつ。これくらいずっと攻められたらね、手数では勝てると思うけど、打たれた時の感じだよな。カエルパンチは結構有効な技だよ。ネタじゃなくて。視界から消えていきなりアッパー飛んでくるから、フェイントにちょうどいい。あ、これパンチ当たっちゃった。 距離感がわかんない。まあ、かがむのありだね、やっぱり。視界から消えるね。うん。これボディ入るよ。ボディ攻めありだね。アッパーも下から来るから見えづらいな。うん。参考になるな。相手がやりづらいことをやればいいわけだから。いや、別にカエルパンチかがんで飛ぶだけだから、別に本番でピョーンってやればいいんだよ。だから着地した時隙だらけだけど、まあそこにカエルパンチカウンターなんか打ってくる技術あるわけないけど、相手にね。まあでも正攻法でやるよ。そうそう、脇腹ガンガン、俺が胸筋さんにやられたことやればいいんだよ。俺の脇腹の苦しみを拷問を味わえばいい。めちゃめちゃ痛いから。1ヶ月間もうずっと拷問だから。パンチは天国、ボディは地獄。バイソンはもともとマイク・タイソンがモデルだから。脇腹いくか。いや、立ってるかどうかでしょ、相手が。相手が持ちこたえれるかどうか、両脇。片方行かれても立ってる根性があるかどうか。ちなみに俺はもう心折れたから。片脇で心折れた。えぐえーっつって。ありがとう。飛行機ありがとう。小次郎さんおはよう。おっぱよ。今チェックしてるね、動きの。一番良かった動き、やっぱジャブ打って倒れる、倒れる、倒れるだね。倒れるのが、ボディやっぱいいね。ボディもっと磨こう。
なこの視点になるんだよね。これいいね。ガードで詰めてバンって入れちゃうっていう。配信はあるよ。捨て頃って言って、6月の23。小次郎さん、バーガーありがとう。たくさんありがとね。アイテムありがとう。6月の23日に、新木場ファーストリングで300人の前で戦う。すごいよね。金払ってくる人が300人もいるんだよ。間取り数10人ぐらい来んのかな。最近ひもじいの余裕のある時でいいよ、小次郎さん。ありがとう。気持ちが嬉しいよ。うん、ありがとうね。ありがたく頂戴します。ストレートの動き。この辺かな。これか。この辺確認して。このね、遠心運動っていうのかな。生で見たい人はね、新木場ファーストリング当日券が発売されるから、多分50席ぐらいもう並ぶしかない。もらったの？太郎さんに。よかったね。ポスターももらえなかった。このね、円運動、コマみたいな運動が、フック、アッパー、ストレート、全部この動きなの。だから、この足首を回転させる足の動きがすごく重要で、これを染み込ませてんの。これ。ぐにゃんって。実はね、ボクサーって非力なんだよ。他の格闘技に比べて、パワーないの。でもなんでパンチ力が3倍になるかっていうと、腰の入り方なの。柔道とか、その、腰なんだよね、やっぱパンチ力は。だからヒョロヒョロの体でも相手を KO できる。この腰で3倍の威力増すの。肩と腰と連動、足から腰、足首、膝、腰、肩まで回ってパンチを突き出すの。このバーンって、これこの動きがね、最初ね、太ももふくらはぎ腹筋がねじ切れるぐらい痛いんだよ。筋肉痛でバランス崩しちゃったね今。こういうその基礎的な動きを染み込ませんの。これはね、原田さんに教わったの。これやるといいよって。顔の軸がぶれてるからって。原田さんに教わってずっと反復してやってる。プロ格闘家の原田さん。で、これに手をつけるとっていう動きが多分次のラウンドで入ると思う。ワンツーなのね、今の。ワンツー。背中を相手に見せるぐらいっていうぐらいで本当はやんないだもん。そういうこと言わないの。これ今の動き、キュッキュッて、ワンツーの足の動きだね。手以外の動き、ワンツーワンツー、綺麗でしょ。ワンツー、前より全然良くなったね。ワンツーワンツー、うん、フォームは綺麗になった。ワンツーすぐ戻す、ワンツーすぐ戻す、でワンツーで頭振る、うん、ウィービング、体幹トレーニングやる、やる、基礎練で全部やる。ワンツー、うん、ウィービング、頭振って、ワンツー、いいね、いいよ、愛がかがんで
ワンツーかがんで、よし、これを早く連打、ワンツーかがむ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 みたいな、そういう感じ。複雑なんだよね、動き意外と。そう、これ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 、そうそう、悪くないよ。でサイドステップとかも入れていくって、ワンツーフック、ワンツーフック、そうクラウチングスタイル、重心低く、ワンツー、あーしいよ、これは早く、ツーフック、ワンツーフック、ガードは離さない、ワンツーフック、よし、おはよう、あーちゃんおはよう、ワンツーフック、ワンツーフック、次の動作入んないダメだね、ワンツーフック、そう、6月の23日に会場入りの2時間前ぐらいに並んでたら絶対取れる。意外とチケット持ってない人買ってないから、あの新競馬に行って2時間とか1時間前に並んでたら買える、絶対買える。意外とネットの人、チケット持ってない人来なかった、前回2、3人しか来なかった。だから立ち見席は並べば取れるよ、立ち見で来ちゃえばいい、早めに。だって2時間前3時間前配信者はもう集まってるから、暇じゃないよ、あの退屈じゃないと思う。リスナーさんいっぱい集まってケータリングも出してるし、きなきな、いやしょうがないじゃん、チケットソールドアウトしてんだから、立ち見しかないよ、もう。はいはい、どいたま、はいはい、あそうなんだ、まあまあ結構楽しいよ、5000円で元は取れると思うけど、前回は普通に楽しかったし結構好評だったね、俺も実際あこれはいいイベントだなと思ったけど、まあ、手前味噌というかね、選手だからあんまりそういう風に決まってんだろうって感じだろうけど、悪くなかったよ。頭振って、いいね、ワンツー3発だな、手数が少ないな、ジャブだけじゃない、ワンツーフック、ワンツーいいね、最後ダメ、体幹ブレてる、いいね、飛び込み左フック、はい、いいよ、これいいね、ジャブ左いいね、
左左いいよ、ワドちゃん。パターン増えてきたな。いいよ。ジャブ右遅い。ダメ今の。左フックの、いいね。オーバーハンドブロー。いいよいいよ。はい、入って入って入らないんかい。左距離取って左マンツー、ワンワンツー、うん、ワンツースリーまでだな。タンダダメだな、うん、これいいんだよね。ジャブここでもう一発欲しい、うん、そうそう、今の動きよかった。ワンツーよし、いいよ。ここで返し、たん、かがん、違う、逆逆、ワンツーふん、いいね。ワンツーフック、いやいいよ。ここでもう一回返す癖つけよう。ワンツーフック、わいいよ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 。ワドちゃんいいよ、今のよかったよ。ワンツーフックフック、いいね。これいいね、変則の4コンビネーション。ワンツーフックフック、ワドちゃんフック忘れてる。ワンツーフックフックだな。ワンツーフック、ワンツーフックダッキフック、ワンツーフックダックフック、うん、今のコンビネーションいいね。悪くない、いいんじゃないか。まあまあいい練習だったね。悪くないよ、うん、いいんじゃないかい。どうだい、悪くない。いや、自画自賛大事よ。モチベーション上がるから。だから孤独だよ。一人で淡々と練習やってても。褒めてくれる人がいるから頑張れるんだよ。大事だよ。そうじゃないの？違うかい？これ大事だと思うよ。おはよう。そうそうそう。朝練習して汗流して。で、今動きの確認してたね。もう残り1ヶ月で攻略は無理だよ、素人だった。直樹兄さんが練習やってなかったらもう攻略は無理。あとは直樹兄さんがどこまで上手いかと身体能力高いか勝負になってきたね。にゃっこおはよう。バーガーありがとう。いつもありがとね。タバコやめないと、やめない出場者ばっかり。いいんじゃん。タバコ吸っても。知らない。いやでもね、便所さんは言ってたのは直樹兄さんが勝つと思うっつってたね。で、理由が面白かったんだけど、直樹兄さん持ってるって言ってた。直樹兄さん持ってるからって。捨て頃出るよ。ワンツー両方とも出る、ね、レギュラー、もうこれが最後にするけど。持ってる？何を持ってるんだい？
めちゃめちゃうまかったら笑わない？これで。これでさ、相手がめちゃめちゃ強くてさ、フルボッコにされて、実は俺インターハイ優勝してんだよねとかだったら爆笑だよね。ボッコボコにされる。え？っていう。マジかっていうぐらい、引くぐらいボコられたら笑わない？なんであいつこんな強えんだみたいな。聞いてねえよみたいな。日曜日にどれ練習会っつってたから、どれの深夜食堂、スケジュール入れとくか。ボクシングで国体出たとかね。実際今回の捨て頃国体、インターハイ無敗の人出るよ。ケンニーっていう人、相当な実力者、タツヒコとやるから。きついよな、タツヒコ。インターハイで無敗だぜ。強すぎるだろ。ケンニーは俺となんか比べ物になんないぐらい綺麗なボクシングやるよ、やっぱり。金曜日ってもうすぐ？え？違う。え？日曜日っつってたよな。どれさ。これは、どれ？格闘技練習会。この日が。おはよう、666さん。おい、おはよう。いやいや、おはよう。久しぶりだね、なんかね。元気？みんなおはよう。画面見てください。画面？何の画面？メガホンありがとう。アイテムありがとね。何の画面？画面見て。はい。こういうことじゃなくて。おはよう。こういうこと？どういうこと？ちょっとごめん、俺アスペだから言葉がわかんない。ありがとう。宇宙旅行ありがとう。匿名さんありがとう。これ高いやつでしょ？ありがとう。おはよう。でも捨て頃何が楽しみって、やっぱオフ会だよね。リスナーさんと飯を一緒に食うのは結構久々だから、こう人がいっぱい集まってみんなと一緒にご飯食べるのが楽しみ。どこにしようかな、どこで食べようかな。何人ぐらい集まる？ 10 人ぐらいで飯食うのかな。どうなんだろう。ステゴロ2で検索したら何か出てくるのかな。あ、アスペルガー症候群って言って、人のね、文脈を読み取れない。要は相手が何言ってるかを感じ取ったり察する心が苦手なんだよね。あ、レインさんっていう人も強い。スタイルいいな。レインさんっていう人も強いらしい。これヒカルくんのパートナーだよね。強えやつがいっぱい出てくるぞ。わあ、ありがとう。ありがとう。ね、一緒に行こうね。グレート花火ありがとう。ありがとうございます。おっぱね、みんなでご飯行こうね。楽しもう。
ねえ、すごい。グレート。グレート。辰彦に、俺個人的にはやっぱり辰彦、テル、テルにはね勝ってもらわないと困るの。別にね、クモンリュウに恨みとかなくて、クモンリュウめちゃめちゃ可愛いんだけど、なんで、あ、そうなんだ、へえ、珍しい、面白かった。あのね、テルになんでクモンに勝ってもらわないといけないかっていうと、俺テルに負けたんですよ。つまりテルの方が強い、ワドをしたってなるでしょ。でクモンが勝つと、クモンが強くてテルが強くてワドってなるの。つまり勝手にクモンの下になるんですよ。わかる。だけどテルが勝った場合は、クモンとワドはどっちが強いんだっていうのがわからなくなる。わかる。あー、大変だよね、大変だよね。そっかそっか、それはね、なるほど、そういうことがあんだ。のんちゃんが目覚めたら今日どっか行こう。練習三日坊主同士の戦いだから分からん。いや俺ね、テルね、あの聞いたら前回ねやってたらしいよ。噂によると、実はね裏で努力するタイプなんだよ。まあね、クモン流はどうか分かんないけど、まあクモンとテルはちょっと見応えあると思うよ。とっぽい感じで似てるタイプで、ファイトスタイルまでそっくりで、まあまあ面白いんじゃないかな。あれマリオさんもチケット持ってるって言ってたっけ。だけど行こう、行かないとか言ってたんだっけ。もったいないじゃん、チケット。誰かにあげればいいの、行きたい人に。なんか SS 席持ってるとか言ってたっけ。俺はみんなと会いたいよ。空席があったら寂しいじゃん。みんなに来てもらいたいね。行かないんだ。もったいないよね。いや、わかんないけど、お金に余裕があるんでしょ。富豪なんだよ、富豪。多分マリオさんはお金に余裕があって困ってない。だから便所さんの投げ銭みたいなもんだよ。そういうもんだと思うよ。便所頑張れよみたいな感じなんじゃないの。気が向いたら行こうみたいな。まあね、全然違うかもしれないけど。まあ、まあ金持ちの道楽、貧乏人は金持ちの気持ちは分かるわけないんだ。
あ、そうなんだ。ディズニー泊まるんだ。え、また暗証番号忘れちゃったの？カオス。なんかメモ書きしておくといいよ。メモ書き。まあ今、リハビリ中だからね、焦らずね。いろいろ俺らにはわからない苦しみあると思うけど。大変だからね、カオス。カオスなんか昨日外配信やってたね。昨日か一昨日か。焼き鳥食べて帰ったんだ。焼き鳥うまい。なんで、ね、うまい焼き鳥はほんとうまいよね。なんなんだろう、焼き鳥のうまさ。焼き鳥はすごいよね。鳥のポテンシャル。いや、だから、本当に行かないんだったら、俺にちょうだい。ね、金払わないダメだったらいいけど。本当にいらなかったら欲しいよね。誰か行きたい人いるから。ダメ？もったいないじゃん、マリオさん。捨てるぐらいだったら誰かに見てもらいたいよ。まあ、金は払えないけど。2席空くのがね。初見さんいらっしゃい。トモモさんいらっしゃい。ねえ、行きたい人いっぱいいるよね。捨てるぐらいだったら欲しいよね。行きたいよね、みんなね。ぼんじりか。うまい焼き鳥屋で焼き鳥食いたいな。甘辛いタレでな。なんなんだろう、あの焼き鳥のうまさって。ぼんじりなかったんだ。 あれ、いまいちだったんだ。ダメな店だな。ダミだ、それは。のんちゃん焼き鳥好きらしいよ。のんちゃんに美味しい焼き鳥屋連れてこ。俺ね、一回ね、配信者のね、まさきちさんっていう人がいるんだけど、その人に超高級焼き鳥、なんだっけな、一人ね、普通につまんで食って、普通に食べて1万6000円とかの焼き鳥屋連れてってもらったことあるんだけど、意味が分かんなかった。石野がその後修行するところなんだけど、うまいとかいうレベルじゃない、もう。転売しない人、信用できる配信者なら譲るが、今のところワン太郎とマロンくらいしか信用ないからな。あー、なるほど。ワン太郎チケット探してたよ、マリオさん。ワン太郎チケットないって言って探してたよ。ワン太郎いいんじゃないの？名古屋コーチンの焼き鳥と親子丼食って帰ってきたが、わしゃ普通ので十分か。なんか1万いくらの焼き鳥、なんだろう、うますぎて、まあこれくらいするよな、みたいな。ただ、なんかもう、緊張するよね。俺以外のリスナー譲る。ああ、そうなんだ。もう手に入ったんだ。1万6000円の焼き鳥おごってもらったよ。社会勉強だっつって。意味がわからないぐらいうまかったね。でも、値段がやっぱ現実的ではないよ。庶民が楽しめるものではない。石野が働いてたところね。あ、だからもう、ミシュラン星3つののれん分けとかそういうレベル。だからもう世界が認めた焼き鳥みたいな。超高級焼き鳥。俺が感動したのは、なんとかランって言って、
要は卵の殻ができてない状態の黄身だけの殻の焼き鳥、要は卵の黄身みたいな状態で薄膜プツっていう薄膜が張ってて、それを焼き鳥で刺しちゃうんですし、すごい。予約だって言ってた、予約がないと入れないって言ってた。金柑じゃなくてなんて言うんだっけな、鶏卵とかなんか変な名前の高級料理。そうそうそう、でも焼き鳥屋さんなんだよ、焼き鳥しか出さないんだよ。でカウンターしかないので、メニューがなかったねすごかった。でも満席だったよ、すぐ満席になって、すごかったな。だ外人さんとかも食ってたね。あとフォアグラも連れてってもらったし、有限定も連れてってもらったし、なんかリスナーさんにこう高級店を教えてもらうことが多いね。フォアグラ初めて食ったのも、その高級焼き鳥も、あの天ぷらのプロ、なんかもう世界で一番俺はうまいと思ってる天ぷらに連れてくって言われて、で天ぷら食ったんだけど、まあうまいってレベルじゃないね。もう兜、ああ名前わかんないですね、兜っていうのは行ったことないですね。その天ぷら屋はすごかったな、うまかったな。フォアグラは何だろう、そこのフォアグラはすごい美味しいって言ってたね。だ恥ずかしかったのはね、なんかタケノコのなんか食った時に、うまいうまいフォアグラうまいって言ったら、店員さんにそれタケノコですみたいなこと言われたんだよ。フォアグラじゃねえんだと思ってすっげえ恥ずかしかったよ、コメントわらわらだと思う、はずーみたいな、うわいやまたやりやがったこいつみたいな。よくやるんだよね、フォアグラってこんな味なんだって言って、タケノコですお客様そちらはフォアグラではございません、タケノコでございます、うん、あそうなんだ。あとフキノトウも、フキノトウ事件もあったね。クレソンうまいわ、お客様フキノトウでございますそうですか、美味しいですね。いやもうはっずいよ、やっぱね食い物屋でね攻めた発言はしない方がいいの、分からないものは分からないって言えばいい、うん、そう黙っておきゃいい黙って食ってればいい、おしゃべりは損する。いや安くてもうまいのはうまいよ。あ店員さんがね、いや言うでしょ、そこは教えてあげるのも優しさでしょ。俺別に嫌な感じしないよ、俺が恥ずいだけで全然 OK だよ、逆恨みとかしないから。でもやっぱ庶民が手の届く価格を超えてくると、なんだろう、もうファンタジーの世界とかになるのと一緒だから、俺の中ではなんかリスナーさんにも勧めらんないじゃん。だから B 級グルメがやっぱいいんだよね、 B 級グルメ。あ食品系扱ってるんだ。あーまあアンコロはね本当にモンテローザを愛してるからね。あと分かるよアンコロ、モンテローザ系リスナーだからね。値段と味が比例してれば問題ないと思う。いやだけど俺ね、いやマリオさんそうなんだけど、あれってさぶっちゃけさシェフの腕って言うけど、これワインで例えられてんだけどさ、希少なんていうのかな、じゃあ3倍うまいのかって話よ。あのまずいものと比べたら3倍うまいものはあるけど、値段3倍じゃないじゃん。
なんか、ぶっぱねるじゃん。10倍ぐらいになるじゃん。っていう話よ。だから、その味が100倍うまいっていうのが、じゃあ10倍うまい飯ってどうなんだっていうさ。最近はフレンチでも、箸をあらかじめ用意してるところ増えてきた。へぇ。ちょっと悲しいのがさ、ちょっとあるじゃん。ランチタイムでも4000円、5000円するぐらいのところ、なんかあんのよ。なんつったっけ、ステーキハウスで。のりこ連れてったの。のんちゃん何食べたいって、贅沢していいよって。リスナーさんに花火いっぱいもらったし、のんちゃんに花火くれた人もいるから、のんちゃんたまには美味しいもん食べようっつって。で、そこ行ったんだけど、のりこの方がこなれてて、すごいショックを受けた。のんちゃんなんでここ知ってんのつって。よく食べに来たのつって。くそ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 いきなりステーキは俺の中の贅沢のラインだから。違う。なんか、のんちゃんなんつったっけあの店。なんつったっけな、西新宿のなんか高級レストラン。高級でもないんだろうけど、なんだっけ西新宿。まあランチタイムで4000円5000円ぐらいだった。いや叙々苑じゃなくてね、テキサス、これかな、なんだろう、ちょっと待ってね、テキサス、なんかチェーンらしいよ。なんて言ったっけな、なんか結構あるよみたいな。でも俺はそんなの聞いたことない。なんつったっけ、ステーキ、なんかセレブなマダムたちがいっぱい、なんか何ざましょう何ざましょうって言ってて、あら何ざましょうっつって、どこだろう、ちょっと待ってね、テキサスじゃねえな、これじゃない、なんかね、ステーキのビュッフェみたいな、なんだっけ、誰か名前知んない、西新宿のなんか高層ビル群にあったよ。俺はこんな千葉県民はこんなの知らないっていうやつ。なんつったっけな、これか、ローズ&クラウン、違うな、これかな、結構あるよとか言ってた。違うな、ローズ&クラウンじゃないな。なんて店だっけ、ビュッフェで検索すればいいのかな、出てこないな、ビュッフェ、ビュッフェで検索してみようか、俺成田市民だから、なんて言うんだっけな、名前が出てこないな、いや鉄板焼きじゃない、俺成田市民、成田が生んだモンスターだから。ありがとう桜花火懐かしい、ハッピーバースデー、ありがとう桜花火、ありがとう、ありがとうございます。33歳になりました、これからもよろしくお願いします、ありがとう。どなた、あーごめんなさい、気を使わせてしまって、なんか申し訳ない、そんな、あの申し訳ないです、本当にありがとうございます、いただきます、すいません、なんかやだな、なんか変に気使わせちゃって、ありがとうございます。なんつったっけな、どこ行ったんだったっけな、のんさんが起きないとわかんねえわ、最近のフレンチフィンガーボール出すとこない、俺だってフレンチなんか行ったことないもん、でいつ行くんだよフレンチなんか、そんなタイミングなかったよ、フレンチ行こうぜっていうの、女の子に。なんて言うの、どうして行くの、
フレンチって何なの？フレンチ行こうぜって何？ありがとうございます。はい、フレンチ行こうぜ。何？どういうノリ？どうないんだけど俺。クリスマス誕生日に行くの？え、素敵。男前じゃん。素敵じゃん。え、フレンチの後ディナー行くの？何それ。めちゃめちゃイケメンじゃん。いや、でも30の男ってそうじゃないといけないんだよな。俺の方がおかしいんだよな。よくよく考えたら。そういうサプライズができないから、俺は配信者になってしまったんだよ。悲しい。店予約しといて。なんで予約したことないよ。俺店、飲食店を。何そのかっこいいフレーズ。松屋行こうぜでいいじゃん。デニーズ行こうぜって。俺結構デニーズは攻めてる食事だと思うからね。デニーズに連れて行くっていうのは俺の中で結構レベル高い女だから。そうじゃないの？デニーズでパフェと3000円ぐらいするでしょ？ 2500 円から3000円ぐらいするでしょ？ドリンクバーとなんかとデザートつけたら2000円ぐらいするでしょ？超かわいい。デニーズでしょ？ステーキガスとか。ステーキガストとデニーズに連れてく女は俺の中では本気の女だよ。ダメなの？うん、わかんない。アメリカにあんの？違うのかな。いや、女の子っていい店に行きたいの、やっぱり。なんか連れて行ってもらいたいのかな。どうなんだろう。分かんねえな。年2回ぐらい。デニーズ予約するか、じゃあ今度。あ、あったあった、シズラーだ、これ。あ、そうなんだ。大丈夫？あんまり無理しないでよ。ね。無理しないでよ。これこれ。これだよ、みんな。俺が言ったの。シズラー。俺の中で、のりこに、すごくない？俺、シズラー連れてったんだよ。ね。シズラー連れて行かれたことあんのかよ。シズラーだわ。やっと出てきた。シズラー。シズラー行ったことあんのかよ、てめえら。おい、シズラーに行ってんだよ、こっちは。シズラーに。星 3.5 だな。おい、シズラーによ、こっちはよ。いや、うまかったよ、これ、シズラー。エビステーキ。で、食べ放題。これに行ったの。ああ、いや、普通にいい子だよ。普通にセレブマダムたちがいっぱい、なんか、なんざましょうなんざましょうって、女の本当に気品あふるる、あのセレブリティな感じだったよ。なんかでも、なんかこいつらにとっては多分デニーズとかな感覚なんだろうけど。ランチバイキング行ったね。うん。グラタンが美味しかった。ランチバイキングの、なんかフルーツも取り放題だったよ。うん。フルーツ。なんか、美味しかったよ。なんか、サラダも食べ放題な。いや、うまかった、シズラー。でも、のりこは、俺の初めてのシズラーだったのに、のりこはシズラー、こんな感じ。ここ。これ、ここの店舗よ。シズラーに行き慣れてたよ、のりこは。シズラーに行ったことあるよ、のりこは、つって。いや、グラタン美味しかった。で、パスタも食べ放題。このパスタうまかったんだ、ナポリタン。
これめっちゃうまいから、これ焼きそばかと思ったんだけど、焼きそばあるじゃんと思ったらナポリタンだったの。これめっちゃうまいから、これめっちゃうまいから、これこれ単品で1200円だったら俺食いに行くもん。ただシズラーは違うんだな。シズラーの値段調べようか。ここまで来たらオシャンティーだ、シズラーランチ見てみるか。シズラー、シズラー知ってんのかよこの野郎、お前らシズラー行ったことあんのかよ。本当にうまそうでしょ、知らないでしょ。来た、グリルとセットにどうぞ。え、そう、シズラーサラダバーセットはグリルにサラダバーセット1000円ですよ。サラダバーセットわかる？セットで1000円だよ。安いって言わないで。平日ランチ1360円、ランチエクスプレス、サラダバー専用プレート2枚、ドリンク2回、スープデザートは各1回ずつで1300。もうもういいじゃんこれ。あ、ほらリブロースステーキ1000、あ、意外とそんな高くないな。だからあれ1800だから収入が低かったのに俺頑張ったんだよ。まだふわっち始めたてで月収16万ぐらいの時に俺は攻めたんだよ。税込み1987円プラスサラダバーセット3000円ですよ。3000円、3000円で全部つくんだよ。のりこ何食ってたっけな、のりこは何食ってた。そういうことだから、ドミグラスソースだよ。俺がしてんのデミグラスソースなの。シズラーになってくるとドミグラスって言うんだよ。俺ら成田ではデミグラスソースって教わってたの。恥かくわ。じゃあデミグラスソースでお願いしますって言ったら、ドミグラスソースでございますねって言われるんだよ。背伸びしたんだよ俺は、のりこを喜ばせたくて。のんちゃん何食べてたっけな、お子様ステーキで1880円、お子様ステーキ1880円、嘘だろ。お子様ステーキっていうレベルじゃないでしょ。だからおかしいんだよ東京、おかしいよ金銭感覚が。セレブリティたちはこういうの毎日毎日食ってんだよ。ラムチョップグリル、あれ俺が食ったやつないな。ね、これ夜いくらすんのシズラーは。だんだん腹立ってきたわ。でもめちゃめちゃうまいんだよなこれ。ステーキガストの肉がかすむかすむステーキガストいけねえか、ホリデーランチかな俺が食ったの。あ、ラムうまいの。だんだん腹立ってきた。これ何、あ、これ食った、俺これ食ったんだよ、俺これ食ったんだよ。頑張ったでしょ俺とのりこ、これ食ったんだよ。思い出したわ。ちょっと いいのいいよって言ったら、のりこはこれだ、ホリデーランチだ、攻めやがったんだあいつ。そうすごいでしょ、4240円のランチだよ。ホリデーは高いんだよ、これ食ったんだよ。これうまかった、めっちゃめっちゃうまい。これ攻めたでしょ、ヤサオでしょ。そうめちゃめちゃヤサオでしょ。1年前の話だけど、いや1万ぐらいだったちょうど。だから4509何円で、そうでこれは確かそのあのサラダついてるんだよ、ほらサラダバー付きなんだよ。そうこれはだからこれが2人前だったの、9000円。攻めたでしょ。でも、のり、こんなに攻めたのに、こんな美味しいものをご馳走したのに、のんちゃんは来たことあるって言われたんだよ。誰だよ、連れてったやつよ。俺ののりこ、うん。ふざけんじゃねえよ。あ、腹減ったな。ロブスターと 1400g のステーキだって。で、食べ放題。パスタもグラタンもケーキも
なんだそれ、おかしいだろ、ふざけやがって。桜水産だぞこっちは。桜水産の500円定食で超ハッピーなんだぞ。桜水産のご飯500円でランチ食い放題、うまいよね。安くない？あ、そっか、 140g か。いや、桜水産知らないの？桜水産はサラリーマン御用達だよ。桜水産はご飯、お味噌汁、卵、海苔が食べ放題で、おかずが1品で500円。だから唐揚げの日もあれば日替わり A、B ってあるの。刺身は680円で、刺身定食だ、刺身が出てくる。桜水産のランチ知らないの？まあ、正直ただただ安いだけなんだけど正直でも助かるよ。桜水産は500円で味噌汁、ご飯食べ放題、卵食べ放題だ。去年の捨て頃なんかそうだよ。もう稼いでなかったから毎日毎日桜水産で増量してたんだよ。ガツガツ食って2、3倍食ってて、食いますねって言われてたの。いや、でも安くてありがたいよ。東京だよ、儲けなんかないよ。うん、シズラーもいいけど俺は桜水産もいいと思うよ。だから全部を楽しんでもらいたい、うん、ありがとう小次郎さん、バカありがとう。ありがたいよ、安くてうまいものはありがたいよ。漬物もつくんだよ。うん、500円で食べらんないよこっち。あ、北海道だもんね。北海道安くてうまいんだよ。もう東京の来たことある？あんころまずいよ本当に。だから北海道でカニを食った時5000円食いまくったの。一人5000円だったの。新宿で食ったら絶対3万クラスのもの食ったのよ。っていうかカニ道楽とかで食ったら2万3万いくぐらいなの。5000円で食い込んだんだよ。浅草か、渋いね。クリオネは食べないでしょ、あんな可愛いもん。いやー羨ましいよ。北海道は食い物がうまいんだよ。じゃがいもにバターかけるだけでうまいんだよ。魚も取れるんだよ。肉なんて牧場あるって育ててんだよ。どうすりゃいいんだよ。カニは取れる？どこで買っちゃいいんだよ。あー九州か。あー博多ね。庭で取れたアスパラとか天ぷらにしよう。それ天ぷら、じゃあアスパラ。いや俺ね、北海道と沖縄はいいのよ、すごくいいの。本当にディスるところないんだけど、暑いのと寒いのは根本的に無理。寒いとかじゃないもん。だってあのいいところだよ、人もいいし、沖縄も楽園だし、北海道飯うまいし、人が住むところじゃないんだよ。東京は東京でやっぱ便利なんだよ。だね、そこ九州はね、なんだろう、俺伊那港に会いに行ってちょっと滞在しただけだったから九州行ったことないんだよな、がっつり。福岡入ってそのまま電車で伊那港の家向かったから、伊那港の家しか覚えてない。あ、薩摩揚げめちゃめちゃうまかったわ。思い出した、配信街でホテルから抜け出して居酒屋入ったの。薩摩揚げめちゃめちゃうまかった。もうね、これね、あ、まもちゃん、薩摩揚げさ、なんか通販でうまいのない？もう忘れらんねえんだよ。東京で薩摩揚げ食ってもあの味出ないんだよ。あの薩摩揚げ、薩摩揚げなんか通販でさ、あの味ない？薩摩揚げやばいよ、甘いし。いや薩摩揚げマジでうまい、本当にご飯何杯でもいけるっていう、酒のつまみにもなる。もうね、あれはおかしい、薩摩揚げは。あ、だって沖縄なんかもう、365度どこ見渡しても
あれですよ、絵になるんですよ、切り取ったら。もうおかしいよ。沖縄は行ったことある？アンコロ、どこにカメラ向けても絵になるの。あれはおかしい。女の子かわいいし、いや、そうそう、さつま揚げなんかうまいメーカー教えてよ。天本さん、取り寄せでできる。猫助さん、おはよう、久しぶりだね。猫助さん、水がうまいからなのかな、あれ。マリオさん、どうなんだろう。北海道は海、演歌の世界になるんだ。ああ、なんか札幌の上の丘にあるバーみたいなの連れてかれたけどな、結構有名な。沖縄行ってたんだ、ちょうど。うん、沖縄はね、いいよね。まあ沖縄、うん、渡嘉敷とか行ってたんだ。原料が美味しいの？いや、だからない？あ、まあもちろん、さつま揚げさ、スーパーで買っても全然美味しくないのよ。ただのかまぼこなの。かまぼこ揚げただけなの、こっちのは。向こうのはね、魚のすり身なんだよ、やっぱり。あー、きゅうじ、さつま揚げ食いて、のりこに食わせてあげて。あー、のりこに食わせてあげてーな。あ、っていうか、そうだ、富里のスイカ。そう、富里のスイカ思い出した。そろそろなんだよ。ちょっと待って、富里のスイカ手に入れられるかな。富里、スイカ。ちょっとさ、富里のスイカ手に入れない？決めた。そうだよ。時期が来たよ。毎年逃してるんだよ。富里のスイカ。富里のスイカ。もうね、世界で一番美味しいスイカ。名産送らせてよ。送ってよ。だって俺 YouTube にコーナーあるんだよ。 B 級グルメね。 B 級グルメ、そうか。高いものはダメ、お断り。リスナーさんができればなんだけど、アンコロルールがあって、これ実はシリーズ第2弾まであって、ここ見ててよ。ローカル食レポってやってるんだよ、実は。ローカル食レポで第1回はこれうまかった、竹ちくわ。ちょっと広告いらねえから。これね、第1回はね、誰だったっけな、ペコポコランドから。これはペコポコランド紹介の、これ竹ちくわめちゃめちゃうまかったんだよな。竹ちくわの、竹ちくわどこだ、これもうね、あ、じゃあ福利は正直ちょっとあれだった。ね、竹ちくわが絶品なの。竹ちくわ、これマジで、これこれ、これだよ、竹ちくわ。これ、これマジでやばいから。これ。これ食ったんだけど、これめちゃめちゃうまかった。竹ちくわ。徳島。送って送って。でも安くて、できればリスナーさんが通販で買えるものみたいな。そういうのがいい。で、まあ、第1回が竹ちくわが大当たりで、徳島の竹ちくわ。で、北海道の、北海道はね、これ。北海道リスナーさんから参戦があったのが、チーズオムレット。チーズオムレットが送られてきたの、第2回は。チーズオムレットですよ、これ。これ、美味しいな。食ったことある？アンコロ。北海道の。これはもう、チーズオムレット。そう、うまかった、これ。いや、みんな地方でなんかこうご当地なもの、和道どうなのって、 B 級グルメよ。あんまり高いもん送られてもそれはうまいに決まってんだろうって。そうじゃなくて、ローカルで実は通販もやってて、これうまいんだよっていうのがいいの、俺は。うん、だからなあ、なんかそうで、俺がおすすめしてるのはこれ。富里ってスイカの名産なんですよ。知ってた？みんな。富里。で、スイカマラソンとかも、これね、俺ね、東京来たり、いろんな地方行ってるけど、スイカは富里が最強なの、これ。子供の頃から食ってんの。これさ、手に入れようぜ、ちょっと。スイカマラソンとかもやってるし、ガスタンクがスイカなんだよ。知ってる？富里。ナーボーの。で、のんちゃん、スイカ手に入れようぜ。富里のスイカお守りってあるんだ。富里のスイカ、マリオさん知ってる？
これさ、世界でうまいスイカだよね。俺ね、どこの名産のスイカ食っても、富里の実家とかで農家から買ってたスイカには勝てないんだよ。本当にうまいよね、富里のスイカ。だからね、みんな、もう予約して、富里のスイカ、マジで、絶対外れないから。なんかね、意外と知られてないんだよ、富里のスイカ。ちょっと富里スイカ通販あるかどうか。すごいよ、富里のスイカは。ちょっと、JA、富里市見てみるか。スイカの特徴。アメリカ原産で、まあ、高温、乾燥、日照の多いものを好む。日本には、この辺に渡来した。何なんだろう。富里を維持してる北総大臣の土壌、火山灰の、江戸の噴火の灰が富里に降ったんだよね。ゆで落花生はまあ反則だよね。さつま揚げ？コレド。通販もあるんだ。ありがとうね、コスケさん。じゃあ、富里のスイカどこで買えるんだろう？いくらぐらいすんだろう？めちゃめちゃうまいんだよな。いや、リスナーさんにちょっとプレゼントぐらいしてあげたいけど、富里直産センターっていうの、あ、これ家から近所な。はい、おはよう。スイカパーティーしたいな、スイカパーティー。富里のスイカどこで買えるんだろう。ほら、星4.9だよ。富里スイカ星4.9だったよ。すごくない？高えな。俺ね、実家とかだと1600円とかで農家の人が売ってくれてた。2000円いかないぐらいだった。だから市場価格は5000円になるんだ。農家の隣の家とか奥の家行くと、おばちゃん、スイカある？って言ったら、売ってくれんの。1600円とか2000円ぐらいで送ってくれたよ。あ、高級品なんだね。あ、こういうもんだったんだ。知らなかったな。スイカ。甘いとかじゃないのよ。なんかさ、スイカってべちゃっとしてるでしょ。で、水っぽいでしょ。このスイカは何がすごいかって、サクっていう、繊維質なの。邪気っていうぐらいサクって。甘さが全然もう。本当にこれみんな買ってよ。いや、アマゾンで買って間違いないよ。4000円出す価値ある。これが富里のスイカ、マジで半端じゃないから。これね、感動があるよ、多分。感動が。だってもうさ、この糖度がすごいの分かる？分かる？俺らが知ってるスイカはこれなの、成田市民は。でもこんな色してないでしょ？会議行ってらっしゃい、なつさん。うんまいよ！富里。色で分かるでしょ？これ、なんか、もう、違うっていう。マグロで言ったらトロみたいな。うまいでしょうね、コスケさん。え、世界一だって言っても過言ではないよね。どう思う？猫助さん。全然誇張して言ってないよね、俺。普通にうまいよね。ステマじゃないよ。富里市から金もらってないもん。いや、マジでね、地元のうまいものはね、やっぱ広めてこう、シェアしてこう。もう売ってるのかな。富里のスイカもう売ってんのかな。どうなんだろう。 JA 直販センター、直売所探してみるか。スイカあんのかな。7位にあるんだ。
野菜、ちょっとリスナーさんになんか食わせたいな、富里のスイカ。ちょっとプレゼントする？試しに。いくらぐらいするんだろう。のりこに車出してもらって直販センターで送ってもらう？できんのかな、そういうこと。先着3名様ぐらいに。なんか食わせてあげたい。富里のスイカ食ったことない人に。スイカっていつまでなんだろう。400円のコンビニ飯、うん、なんかごめん。でもうまいものは正義だからな。ここで買える。 ありがとう。スイカまだか。シーズン的にアユうまいの。俺アユってバサバサしててあんま美味しくないイメージなんだけど、アユの塩焼きとかしょっぱいだけで全然うまくねえと思ったけどな。あ、JA タウンっていうのがあるんだ。へえ。うわ、こんなのうまいのいっぱいあるじゃん。熊本もスイカ有名なのか。ありがとう、ありがとう。うん。嘘？本当に？あ、そうかも。うん。ありがとね。ちょっと見てみる。あ、本当だ。本当だ。ありがとう。なんか東京でうまいものって何があんの？東京でうまいものって何がある？何があんだろう。あんのかな、うまいもん。うわ、ありがとうございます。マジか。昼間から大花火ファンタスティックありがとうございます。ありがとう。いいの？こんなにたくさん。無理しないでね。ありがとうございます。大花火ファンタスティックいただきました。ありがとう。無理しないでよ。ありがとう。すげえな。大花火ファンタスティック。昼間だぜ、おい。昼間だぜ。昼間なんだぜ。本当に。すげえな、ありがとうございます。ありがとう。ヒルズで出てきたブドウでできたシャーベットうまかった。ヒルズで飯食ったの。これも最初騙されたかんね。これも最初騙された、うん、ドバイ在住のリスナーさん本当にありがとうございます。昼間からすごいよ、うん、そうなんだよ、高いんだよ。あ、で俺が最近見つけたやつね、
新宿に来たらこれっていうの見つけたから。これみんな俺の一押しね、新宿に来たらこれ1000円で食えます、特盛無料チキンケバブキーマライス。出た出た、これはい、きターメリックライスにキャベツ敷き詰めてチキンケバブをブワーってやって、ケバブソースは目玉焼きドン、はいそこにキーマカレードンこんなうまいに決まってるでしょ、これマジジャンクだから、これやべ食いたくなってきたわ。キーマライスにキャベツ、新鮮なキャベツぎっしりだ、ケバブ丼だよね、で目玉焼き丼、タレびっしり、これがまたね、このなんかオーロラソースなんだよ多分、マヨネーズとケチャップなんだよ、だけどこれにキーマカレーがね、もうねジャンクなんだよ、まあ、カレーにマヨネーズ入れるとうまいの分かってるでしょ、それと同じ原理で、ね、もう超ジャンクなんだけど、これはやばい。チキンケバブキーマライス店舗限定、あの新宿の西口のあのケバブ、あのカレー屋さん出てくる、これはねマジでね、俺ね1000円以内で新宿にうまいもんなんてないって諦めてたけど、これ980円だよ、マジでやばいから。量は普通大盛り特盛り全部無料なの、選べます、もう食い食もうがっつり食えますよこれね。要はターリー屋っていつも言ってるじゃん、あの浅井さんに教えてもらった店なんだけど、新宿の店舗だけは売ってるの、これがこれこれが辛さも選べるから、もうね汗吹き出すんだよ俺ね、食い物食うと汗吹き出すおじさんいるでしょ、俺それなのよ、滝のような汗流しながら首元べっちゃべちゃになりながら T シャツびちゃびちゃになりながら食うの、うまいんだよ、半端じゃなくうまいんだよ、たまんねえよこれ、ただのジャンクフード、これマジおすすめ。ああ知ってる、めちゃめちゃうまいよ、カオス今度行こうよ、てか普通にカオスと遊びたいんだけど、いつ遊んでくれんのあの5月末っていう風に言ってなかった、カオス、カオスはなんで俺と遊んでくんないの、いや本当に次は絶対みたいな感じでずっと言われてるんだけど、うそ、今日飯食いに行く、あ2時間後か、行く一緒に食べる、行く今日、カオス、うん、今日病院だ、診察が1時半、終わんのどれくらい、診察が1時半、昼一緒に食って病院行く、どう、多分2時、行く本当に、食べまする、今日はやめとく、ありがとうございます以上ですつってね、グレート花火、お、グレート花火ありがとうございます、グラッチ、診察後行く、会う、ありがとうございます、診察後会う、ありがとう匿名さん、ありがとう、ドバイから大花火ありがとうございます、ありがとうございます、ソソはあれだから、ソソがこの前いない時にね、あのソソはヤクザだって言ったらね、あのアンコロもう絡まないって言ってたよ今俺のリスナーの間ではソソはヤクザ設定だから
ちゃんと覚えといてね。そうそう、今ヤクザの設定になってるから、ヤクザの大御所の設定になってるから。グラッチェだよ、グラッチェ。うん、オッケーっつって。邪剣ノーって言わないとダメだよ。誤解を与えるよ。うん、俺の今の、今の俺のクオリティでワド君に会うのはワド君物足りない気がする。だじゃ、あ、うん。あ、いやいや、変えたよ。うん、変えた変えた。うん、変えたよ。YCY って何？竹本。うん、いや別に物足りないとかじゃなくて、普通に飯食おうって言ってるだけなんだけどな。なんかあれなんだろうね、嫌なんだろうね。いや嫌なのかどうか分かんないけど、普通になんか俺ドレさんからも言われてんだよね、あのカオスっていくつだっけ。いやあのね、結構テーマがなんか面白くて、ドレさんに言われたアドバイス忠実に守ってんだけど、タイムラグだね、タイムラグ。あのなんか和道は40代の現役バリバリの人から可愛がられろっていう風に言われて、あので新しいものを作っていかないといけない人だから、お前はその40代から勉強しろって言われたので、その50代の人60代の人っていうのはもう、あの要はドレさんとかはあの現場最前線ではないっていう、もう引退で余生に入り始めてるから、40代の人に可愛がられたら勉強にもなるし、一緒に何か作れる可能性があるよって言われて、でそれを意識したんだけど、実はね、そうそう40代だっけ、そう30代か、でもそうそうとか、あと X さんとかシルバーの、あとその男官塾の人とかも40代の人なんだよ。ちょっと先輩、俺の一回り上ぐらいの。だからね、なんか金梅さんとかの世代ですごい面白いんだよね。うん、そう、いやだからカオスいくつだっけ今。カオスってもう40代入る、ま、手前もう入ってるの。だからね、ちょっとね、やっぱね、その辺の、あ、41成り立てなんだ。そう。怖いっつって。いや、違う。俺が冗談で言ったら信じちゃったの、リスナーさんが。だからね、40代の人に、40過ぎてるでしょ？なんかね、テーマなんだよね。40代から勉強させてもらうっていうか、どういう風にこう人生を歩んでいくのか。だからドレさんとかと結構飯食うんだけど、やっぱね、ドレさんの感覚と俺の感覚って配信でも違うんだよ。っていうのもドレさんは、まあ要は食っていけるかをキープするかじゃん。でぶっちゃけた話も、寿命が来るから、要は楽しいから俺人生最後一発当てたぜって感覚の。でも俺とか荒野とかテルとか、なんだろう、ヒカルくんとかってこれからどうするかすげえ不安な世代なのよ。その配信ももちろん一生懸命やっていくけど、それだけで生き残れるかっていうのと、それが正しいのかとか、要はあと30年食ってかないといけないから、いやいや、だから元気与えたいよ、元気分けたい。じゃあ、ただ会いたいのに理由はない。理由はいらないでしょ。のりことカオスと俺で飯を食うことがいいことなのか悪いことなのかとか哲学はない。ただただ普通におしゃべりしながらご飯を一緒に食べたい。俺がご飯誘うって珍しいかんね、ほんと。まあ、だから何なんだっていう話だけど、偉そうにな。上から30の小僧がね、俺が飯誘うの珍しいとかね、うるせえよって話だよね。だから嫌われんだよな。そう、ただ感じたいんだよ。いや今考えたら嫌なんだ。はい、こんにちにゃ、カレーをいらっしゃい。はい、こんにちにゃ。
なんで上からっていうかね、いや事実なんだよ。俺が、いや上からじゃないよ。俺が飯誘うなんて本当に珍しいぜって。うん、タイミングはずれんの？いやいやいや、タイミング任せるわ、じゃあ。今日は嫌なのね。まあ、会いたくなったらいいよ。うん、いつでも。会いたい時に会おう。お前の知能が好き。人間性は別に。俺はだから、知能なんかないけどな。すごい薄っぺらい人間だと思うよ。本当に。いや、上とか下とかないよ。違くて、俺は、かっこいい人が好きなの。石野が言ってたけど、かっこいいのはかっこいいんだよ。かっこ悪いやつはかっこ悪いの。で、かっこいい人間からかっこよさを学んで何が悪いんだっていう。かっこいいやつはただただかっこいいんだよ。理由なんかない。で、俺の中ではカオスはかっこいい人なんだよ。俺はカオスから何かを盗みたいんだと思う。勉強したい。いるんだよ。かっこいいやつとかっこ悪いやつか。川原？何川原って。河原？何でもいいよ、河原でも何でも。のんちゃん補正の影響。あ、のりこはだからね、のりこはね、すごいよ。本当に。あの、奇跡の存在だから。のりこに会ったらわかるよ。あの、まあ、あの、ほら、才能を見抜くというか、俺はのりこ見たら多分ビビるよ。うん、のりこはすごいよ。いや、捨て頃でのりこ見たらもう、あれだよ。本当に笑うと思うよ、リスナーさん。いかにのりこが狂ってるか。クレイジーのりこ。のんちゃん好きだね。奇跡の47歳。ほんとね、なんかマスコットキャラクターみたいなもん。のりこっていう。多分ね、女性陣も気に入ると思うよ。のんちゃん可愛いってなると思う。のんちゃん我が家に一体欲しいってなると思うよ。面白いね、発言が。はい、誠お疲れ。見方を間違えたらっつうかね、のりこはだから俺を敵対するものは全て敵だから。うん、毎日何時間、うん、ちょっと待ってね。だいたい今のペースが220時間なの、1ヶ月割る30日計算やってみようか。ちょっと待ってね。だいたい月平均220なんだよ。なんだかんだ。220時間割る30日営業日。毎日やるって計算で。まあ、7.5 とかじゃないの。2枠ぐらい。フル乾燥。まあ、うん。で、多い月で240時間が限界なので、今の体力。これ30日で割ると、まあ、休みなしで8時間とか7時間半とか、そんくらいじゃないかな。うん。それをずっと5年間積み重ねてきたね。コツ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 。コツコツコツやってますよ。いや、5年間ずっとやってるよ俺は。
生の時コンタクト絶対しない、絶対しない、危ない、コンタクト。それはつくでしょ、わかるでしょ。だから喋りがうまいとかなんだかんだとかみんな言うけど、単純に俺の場合は才能がないから時間が長くやって取り組んでる時間が長いの、真剣にやってるだけの。だからリスナーから言われて違和感があるのが、お前何も続かねえなって言われるの。だけどそれ俺は取り組んでる最中じゃん、リスナーと向き合うっていうことは。配信をやってる時にそれ言われるから、お前さって毎日毎日休みなしにさ平均7時間8時間ってできるのっていう。俺めちゃめちゃお前より忍耐強いし、やりたいことにすごく純粋に取り組んでるよっていう。いや FC2 やったのは1年半ぐらいだけど、誠は1年半ほら FC2 だとかそってるってイメージでしょ。実際かそってたんだよ、30人40人ぐらいだったじゃん。俺ニコ生の時は別に普通に5000人コミュニティだったかんね。だからお前が俺のこと見下してただけなんだよ。35年だから同じ会社で働き続けるのと変わんないよ、俺からすると。うん、いや忍耐強いと思うよ。だけどなんだろう、たとえそうだとしても5年間コツコツやってる人に、なんでお前は忍耐強くないとか言われるんだろうっていう。なんでかそってた、合わなかったんじゃん、ただ単に。だからミズニアンとかもニコ生だとかそだったじゃん、ツイキャスで売れる人とかもいるじゃん。ハマるかハマらないかでしょ。いやアンチはもともと多いよ。ただフワッチはアンチ書きづらい雰囲気っていうか、フワッチのリスナーさんは俺すっごくいいリスナーさんだと思ってて、正直ヨッサンが入ってきたタイミングでリスナーすごい増えたんだけど、ニコ生のリスナーに荒らされてるからそっから流れ変わったのよ。だからヨッサンが来る前のフワッチが一番いい。そう、5年間同じ仕事してるような感覚なんだよね、俺としては。まあ今後だから俺結構柔軟に対応する方だと思うから時代の流れに沿っていくタイプっていうか、新しいもの好きだからニコ生の時代ちょっと狂ってたよね俺ね。あれは病気がひどかったかんね、そう状態だったかんね。だからちょうどのりこと付き合い始めるタイミングぐらいが、あの揚げまんなんだよのりこが本当にあののりこと出会って付き合い始めてから変わったよね、なんかそれはあると思うのりこが俺のイメージ変えてくれたんだよでしょ、ニコ生の俺見たことないでしょニコ生の時人気あったよ、今より全然、むしろすげえ手抜いてるもん。いや追い出される、追い出しあったもん、YouTube で俺の回って残ってんのかな、見てみようか、 YouTube であるのかな。でもね全然残ってないよ、全然残ってないレベル。ワードをニコ生で検索したら出てくるのかな、なんかあったかな あんまり残ってないね。いや残ってないんだよそれが、意外と。え、何これ、え、何これ、知らない動画出てきた、見てみる、なんだろうこの動画。あー違うわ、俺の枠だこれ、なんかあるかな面白いの。
なんかね、旅配信行ってる時面白かったんだけどな。あ、だから、これとかそうじゃん。ちょっと待ってね。これとかがニコ生の時。全姿を消した理由としては女性関係が濃厚と言われているが、累計13回でコミュニティが運営により削除され、女性関係で減らって番になるような放送をしたのか、は定かではありません。ツイッターまで削除したので、これはただことではないと阿騒波動踊りとなり、ね。和道がその安否の確認をするということで、新宿から茨城の常総市まで電車に揺られてやってきた、関東鉄こん道なんあっ常たん総だ。線の石毛駅で下車し吉行宅へ徒歩でこれ向3か年う。前、3年前の動画。頼むぞ。あそ3こ年前かけてさ、るでしょ、丸眼鏡。鬼怒川の上歩いてる今。鬼怒川の上歩いてる。次どこ？柄悪。いや、画質関係ない。パソコンがダメなの。そうそう、パソコン Mac、がダメ。そう、レッツノートだったから、そう、オーバーヒートしパてソたんコンだ。が壊れてんの。うん。柄悪いな。ずーっとまっすぐでいいの。これきつかったな、スマ20ホ時電池間ぐならい。い。昔の方がおでこ広い。うん。スマホは電池ないです。3年前と変わってないね。充電切れちゃうよ。みんななびってよ。頼むよ。まっすぐ歩くよ。ねえ、今の方が若いね。山黒黒手とシかナ楽しインかがっ見えたたらな。右に曲がる。まあ、だからこういうのが残ってんだ今松崎整骨院の前。な。今松崎整骨院の前。どこ？どこ行けばいいの？今松崎整骨院の前。あ、ハゲてるよ、全然、今でも。どこ行けばいいの？そのまままっすぐ。よっさんの家にリアトズしてんの。よっさんが引退した次の日。充電切れるよ。あとコメントが走75%。ってるでしょ、コメントが。まっすぐ駅からずっとまっすぐこ来見た。たらわかるでしょ、コメントの走り松崎方が整骨違う。院の前。カタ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 動くでしょ、ほら。これくらいのコメント数ずっとさばいてるから。だから、米さばきはニコ生で教わったんだよね。価格だな。あ、森って書いてあるね。これが昔のヨッサンの家だ。なんでルパンなんだろうね、BGM。ピンポンどこだ？すいません。これすごかったよな。だからフォロワーの数250人増えたからね、この日だけで。この日だけでフォロワーの数250人増えた。バイクないね。ジャイロない、ジャイロじゃなくてスクーターがないんだよ。きよっつさんかのったよ、家もう脱水症状で。森って書いてあるから。超きつかったよ。でもいいよね、マッキーで森って書いてあるバイのよクくないっない？すこね。れ。これ森ってここにマジックで書いてあるんだよ。標識これだからね。覗き穴あるじゃん、ここに。ここにマジックで森って書いてある。うん。やっぱ配信者っておかしいんだ。パチや。なんていうパチや。で、パチ屋をぐるぐる回んの。てかね、電よっ気メーさんター。は俺と絡みたくなくて逃げてたんだよ。電気メーター止まってます。動いてないっすね。ね、リスナーが教えてくれんの。はい。あ、どっか行っちゃいました？お弁当屋。あ、どの辺？息子さんなんですけど。森さん。そうです。義行さんです。はい。お兄さん、義行さん、どの辺に行っちゃいました？じゃあこれ近所。で、これ神回だったらしいよ。あのね、簡単に言うと、お父さんと会うの、俺。その、お父、警察呼ばれてあれなんだけど、あのね、お父さんと会えるんだよ。で、それが、よっさんリスナーからすると、もう3年ぶりぐらいらしいの。
で、死んだっていう噂になってたんだよ。死んだっていう噂に。だから、結構な神回だったらしいよ。この人は、あれだね、今、うなちゃんとかね、ドレさんの動画上げ続けてるね。この人はなんか、うなちゃんマンの人らしい。うなばっかり上げてる、今。すげえな、職人さんずっと上げてるんだね、何年も、3年間。うなばっかりだよ。ドレさんとうな。すごいな、職人ってすげえな。ずっと追っかけてるんだね、自分が気に入った生主。香川さん。鮫島さん。すげえわ、この人。どうなったっけな。そう、警察呼ばれて、どうなったんだっけな。まあ、なんか、まあ、よっさんのお父さんと会うっていうだけなんだけど。あとなん、あ。こんなのもある。これもニコ生か。これギリギリニコ生だな。これニコ生だわ。歌います。浅井さんのカラオケ会。紅歌ってるな。いいな、この浅井さんね。浅井さんと一緒に紅歌ったんだね。まあこれもニコ生ギリギリだね。ユイダさんが浅井さんのこと大絶賛してたかんな。ノーマイクだね、浅井さんのスタイルは。ノーマイク。狂気が伝わってくる。狂気が伝わってくるな。闇将軍から凸っていう回があるな。闇将軍から凸がかかってくる回。これ俺の公式の方にある。話をしてんの。アドさん、闇から電話ある。ああ、いいよ。BGM これだったね、昔ね。ちょっと待って、今携帯取ってくるよ。あれ、これのりこと付き合ってないのか、まだ。まあ、もしもし、もしもし、あ、ちょっと待って、もしもし、闇処分です。あ、どうも。今、便所太郎さんとかが、よっちゃんイカのリレーやってるので、すごい熱ガスも伸びてるんですけど。で、輪廻転生っていうのは、お前コメント欄荒らすなよ。この時から仏教の話してんだね。3年前から変わってない、スタイルが。スタイル全然変わってない、ね。あとなんかあんのかな。BGM 全然残ってるよ、あれ。全然残ってる。あ、残ってるよ。あるんじゃないかな。BGM、これかな？ちょっと待ってね。これか？ BGM。あ、これじゃない。の BGM ね、あれが使ってるって言ってたね。なんつったっけな。名前出てこない。はじめしゃちょーが使ってる BGM らしいね。
あ、これ見てみようか。これ見てみよう。だからよっさんが俺のこと嫌いなのよくわかるよね。うん、何？よっさんディスってんの？よっさんディスってんの？柄悪いな。クズだからあいつ。柄悪いね。彼女？あ、俺の女。シューしろ。柄悪いな。低燃費だ、ね。恥ずかしいよ。いいから。今よっさんいねえから。で、よっさんがあの号泣するっていう。すっげえ面白かったよ、ね、よっさん号泣するシーンどこにあるんだっけ。すっげえキレてたもんね。はぁとか言って、うん、でこれがよっさんの放送の方だね。あ、した。あ、あ、してる。あ、ちょっとおかしいでしょ。うわぁ、うわぁ、これはないよ。うわぁ、これはないよ。だってこれはない、はっきり言ってない。懐かしい。いや、もういいや、もうじゃあもうもういいっすか。もういい、もういい。あ、定年日はもういいっすか。もういい、本当にもういい。許せねえよ、ね、もうクズですね、これ。しかも、口と口だもんね。リセットいきましょう。いや、俺さ、ほんと、ほっぺには知ってる、確かに、ワンワンさん。口はないわ、口はね。ないわ、ほんとに。ほっぺただったせ、まあ、50-50だったけど。ねえ、なんかよっさんこの後泣きながら泣きながらね帰るんだよね。そんな感じだったっけな。なんだっけな。なんでサノッチ裸なんだろう。さ、はい、帰ります。サノッチちょっと、あれ、あ、終わっちゃった。ないんだ。 V が残ってないね。 V が懐かしいなぁ。なんかでも昔の残ってるとね、やっぱ残すべきだよね。いろんな回あったけど、うん。水、ああね、あれ残ってんのかな。ちょっと検索してみようか。橋本、あの今更だけど、それ当時もずっと言ってたけど、あの俺はかけてないからね。俺はかけてないから、うん、絡んでていけないよ。だからこんなんもあるよ。お前目離しなさいよ。エセアカと俺とか珍しくない？いや、ちょっと待って、ちょっと待って、エセアカと俺が並んでる絵とか超珍しいでしょ。いや、こじってないから。いや、こじったでしょ。こじってない、こじってない、こじってない。いや、まずお前オフで言ってやってたよ、やってて、もう2人で足元組んで。いや、柏木エセアカ和道ってすごいね、これ。これ見てた？言ってない、言ってた。なんで？懐かしいな、柏木。だから伸びてるんだ。伸びてるから俺。伸びてるから。結果出してんのかよ、じゃあ。それに。お前結果、お前、お前、辰巳何まで出してんだよ、このやら。だから喧嘩なしで、喧嘩なしで言いたいこと言ったわ。お前、じゃあ辰巳どこまで出てんの？でも俺 A しか出ないけど、それ満員だから、それ。俺。はあ、A だけしか出ない。柄悪い。柄悪い俺。柄悪いな。B だぞこっちは。B 出てる。B 出てる。柄悪いな俺。出ろよ。柄悪いな俺。言いたいこと言った方がいいですよ。配信者としては。あんまりない。喧嘩しなければ。え、これ延長するの？延長するまで一回聞けろ。一回聞け。なんでだお前、立ち見 A しか出ねえ放送やってんの。いや、だから。いや、だからこっちは立ち見 B だぞ、お前。B 様だよ。本当に？いや、本当だよ。B 様だよ。それはアンチ増えるもん。C 様だよ。ちなみに、立ち見 B って、1500人ぐらい見てること。1500人未満。1000人から1500人が立ち見 B なの。だから、まあ、そこそこ閲覧数多いだろ。あのアリーナが500人、立ち見 A が500人で、 B は500人ずつなの。うん、なんかやってるね。先輩 B 様として、昔の方が全然つらんの。今の10倍あるんだよ、この頃に。だから A までしか出ないの俺は。なんか生き生きしてるんだよ。
お前そんな言い訳聞いてねえんだよこっちは。お前そんな言い訳してるのは最低だからな。え、待って、お前のコミュレベルが伸びてねえのが原因なんだよ。嫌なやつ。怪我なんだよ生主は。伸びてますから。嫌なやつだな。いや、言い訳するやつ大っ嫌いだから俺。待って待って、2年でね、59とかでしょ。で、俺2ヶ月で50だからね。知ってるそれ。2ヶ月、は、時間なんて関係ないんだよ。俺ら今の話してんだよ。嫌なやつ。いや、だから、いや、お前バカか、お前。今じゃあなんで出てねえ、そう思いません？わかります。マジ、こいつね、バカ。じゃあこれ、リスナーさんから送られてきた服だから。これ、女性リスナーさんからプレゼントされた服の。俺のセンスじゃないよ。配信者として、自分のプライドあんだろ、お前。ないよ、俺は。ないじゃん、やめろ、やめろ、やるねえよ、インスタだよ、お前。いやいや、待って待って、だから俺配信論語る人嫌いなの、俺は。ね、嫌いじゃなくて、じゃあお前だってやめろ。亀みたい。やめない。ダメなんだよ、暇つぶしだもん。じゃあ聞けよ。暇つぶしも聞けよ。言ってんだ、お前年上だぞ。年上だぞ、お前。ねえ、まあ分かってよ、お前。全然だよ、お前さ。でね、配信34でしたっけ。え34。誰が。30だね。あ、30歳。足元。なんで笑ってんの、おかしい。おかしくはないです。何で笑ってんの？俺の34って呼ばれてたの。3年前だぞ、これ。刺激しなさいよ。いいよ。30だからなんで。でも、ワドさん30歳でしょ？ね、お前何歳？23だろ？若っ。お前さ、配信ガイドのさ。23？ いや、今26だ、柏木。使ってますよ、いつも。だってあなた柏木今26か。若っ。一回使うよ、一回。使ってますよね、俺。ああ、お前、なんでこの野郎。やばい。やばいよ、やばいよ、あと10分だよ。懐かしいなぁ。こういうので、慣れ合いって怒られたかんね、うん。これで怒られたんだ、うん。慣れ合うな、つって。懐かしい。無理でしょ。だってこの頃ですでにオワコンって言われてたんだから。この頃オワコンって言われてたんだよ。無理だよ、うん、勢いが違ったよね、なんかね。いや、柄悪いな。確かになんかリスナーの気持ち分かったわ。分かった。うん。リスナーの気持ちがやっと分かってきた、俺。変わったわ、俺。丸くなったわ。全然違う。客観的に見て分かった。全身チンピラだったね。ただのチンピラだった。和道、エセアカ、柏木、チクラン上位だった。あ、まあまあまあ、そうだよね。確かに。うん。大手の一歩手前ぐらいだよね。ルーキーはルーキーだったよね、あの頃。確かに。思い出したわ。昔はハードコア、今はジャズ。あー。なんかね、もう嫌になっちゃったんだよ。この頃もう自分らしくなくて無理してる感じのキャラばっかり求められて、それやると閲覧伸びるから、その求められてるキャラクター像を演じてて疲れていくの、どんどん。だからふわっち来た時にもう完璧にもう自分らしくやろうと思って、閲覧は確かにガクッと落ちたんだけど、だからなんかあれだよね、 SY とかその辺に似てたんだろうね。なんかいつもわちゃわちゃしてるって、いつも引っかき回してるみたいなさ、あの辺見てもなんか、昔やってたな、こういうことって感じだもん。いや、10年前にできたかできてないかとか、そんくらいじゃん。もう完全に引っかき回しキャラだよね。もう誰かが、大手が新宿とかいたら、ぶっ壊しに行けみたいな。そう。嫌われるのは慣れてんだろうみたいな。うん、慣れてるみたいな。じゃあ行けみたいな。行くわ。みたいな。そりゃ嫌われるわ。だからツバニャンなんか比じゃなかったよね、嫌われ方。うん。うん。じゃあ、ほんまもんなんかこの頃いなかったんだよ。
今がヤクザ増えすぎなの。ほんまもんの人いなかった。だから最高アウトローのあのトップにユイガさんとうなちゃんマンがいたの。さ極悪、もう最強の配信者にユイガさんとうなちゃんマンがいたっていうので、もう大体察するでしょ。そういう世界だったの。面白かったよね。いや悪魔のキューピーさんはだから後から出てきて流れがぶっ壊れたの。だから悪魔のキューピーさんが出た時ってすっごい伸びて、ありなのみたいな、本物来た本物来たっつってすっごい絶大な人気になって、でどんどん増えていくの。でもう極めつけは暴力ありなんだっていう風潮を作ったのはホープさんホープさんがその本当に殴るまで発展したの、ホープさんからの流れの。そうで、あの本当のアウトロー界隈の人たちがガンガン乗り込んでくる。それが今 Now。職業訓練校とか懐かしいじゃん。あ、見てみようぜ。昔の あるじゃん。あるある。夏。見てみよう。この部屋だ。何にもねえな。訓練校、職業訓練校。どうなんだろうね。これすごい大事なんですよ。なんでかっていうと、ミスチル流してるの。なんかいろんな流れが変わるんですよ。その、まあ、生活もライフスタイルも変わるし、なんせホームレスからそのなんていうのかな、社会復帰の第一歩なんですよね。だから僕にとって普段はこんな感じのキャラの、だから見慣れるでしょ。だけど外配信の時はああいうキャラクターをやらされる。だからみん閲覧がある時のアウトローのイメージはああいう感じになっちゃうの、うん、バーの後ぐらいだね。俺詐欺で捕まってホームレスになって2ヶ月間牢屋の中いて、裁判終わってホームレスになって半年3ヶ月ぐらいか3ヶ月ぐらいホームレスやって、で生活保護受けて、でニコ生始めてずっと3年間ニコ生ずっとやってて、で去年からずっとそろそろ働かないとと思ってて、心の準備がまだできてないな。もう絶対受かるって言われてたんだよね、これ。職業訓練校で、しかも生活保護を受けてて、しかも、全然受験されてないから倍率だから、もうこんなん誰でも受かるよと、ほら。職業訓練校よっぽどじゃないと合格するから大丈夫だよって言われてんのよ。で、俺も正直受かった前提で、受かる振りをやってんの、俺。受かった時の感動の前振りをしてるんだけど、これが面白いんだよね。だから良かったねっていう流れを作ってんの俺は。その放送的には絶対大丈夫だと思うよって受かりたいな。コメント走るなやっぱな。うん。で開封枠なのかな、その出てこないの。もうちょっと時間ちょうだい引っ張るな多分ね、もうちょっと時間ちょうだい。これはね、閲覧が伸びてないんだと思う閲覧を待ってるんだと思う多分、俺の予想。あれ面白いね、のりゆきさんね。まあまた受ければいい。あれ開封まで引っ張るな。引っ張るっていう概念を持ってるもんな、この頃な。なんでこれ再生されないんだろう。ちょっと待ってね。いや、アスペ全開だったんだよね、俺。アスペ全開だったんだよね、面接とか。黒髪の方がいい？挑戦するだけで偉い。だからまた髪が長いとか言われるから、そういう書き方やめてほしいんだけど、うん、大丈夫かな。
あ、小祝とか、何、ノブも言ってるんだ。まだ音が変わった。開けよう。じゃあ、開けてもよかったら手挙げてください。開けてもよかったら手挙げてください。行きますか、じゃあ手あげろっつったみんな手あげてくれてたもんな。行きます。少ない、薄かったんだよね、開けた瞬間。診断書が送り返されてんだけど。え、まずくない？診断書が入ってんだけど。ちょっと待って。もうやだ、合格通知の方も入ってるけど、診断書が中に入ってるんだよ。うわ、これ落ちたろ。診断書が返ってきたって。診断書が返ってきてるんだよ、だって。合格通知入ってるけど、今から見るけど、診断書が送り返されてんだよ。じゃあ見ますよ。行きますよ。いい？行くよ？めくるよ？行くよ？分かんなかったもんな。想定してた自分のその放送の展開と全然違うんだよね。あれ、これどう、あれ符号このパターン考えてなかったみたいな。あれっつって。そうガチエコみたいな。どうしようみたいな、受かる前提だったから聞いてるってやつよねこれ。3年前、これ何年前、2000、あ、これ2年前か。2年前だね。はい、おはよう、こんにちは。長いよ。なんか言えよ。いや、リアルに聞いたよね。いや、人生どうしようと思って。俺、生ポから抜けらんねえのかなと思ったもん。いろいろ考えてる。どうやってやり直せばいいんだろうみたいなね。まいったな。苦笑い。あ、でも嬉しいね、これね。あの、ここにさ、この動画アップロードしてくれた人、ワドー頑張れってここに書いてくれてるね。あ、嬉しい。ワドー頑張れって書いてる、この人。タイトルに。誰なんだろうね。今でも見てくれてんのかな。あ、釈迦の声がする。釈迦の声が虚しく響くね。
釈迦が心配してる。まあなんとかなるからな、この2年後な。結構ガチで聞いてるな。職業訓練校って全員入れるんじゃないの。職業訓練校落ちるやつ初めて見たとか言って。いやすごいな、よくよく考える。ちょっとごめん。いやー参ったな。聞いてるよ。おお。ごめん、バック切るわ。お疲れ。お疲れ。ほら、やってるでしょ、この時から。スポンサー支援金額とかやってるでしょ。だから、ここのこれとかって昔のテンプレートなんだよね、俺からすると。変わってないでしょ、エンドロールにさ、あのこういうの流すのとかさ、2年前にもうできてるんだよね、そういうのが。あ、懐かしい。いや、記録が残ってるのはいいね、なんかね。懐かしいわ。いや、この頃焦ってたもんな。どうしたらいいんだろうって思ってたもんね。どうしたらいいんだろうって。ああ、いや、ていうか今がほら増量してわざと太ってるから、いやー、でも受かると思ってたよ俺は。受かると思ってた。まさか落ちるんだもんな。職業訓練校落ちるってちょっと意味わかんねえよな。今考えたらさ、だってさ、生活保護から抜け出したいって言ってさ、社会復帰頑張りますっていうやつをなんで落とす。多分ね、アンチの通報なんだよね。わかってるんだよ、もう。アンチの通報なんだよ、多分。だから、配信者は幸せになれなかったの、この頃は。いや、懐かしい。まあ今もこんな時あったねって言うんじゃないの。ああ、こんなことあったねって。また3年後とか5年後とかさ、そんな感じがするな。おはよう。しかも障害者枠だからな。障害者枠の職業訓練校で誰も募集、なんか募集定員40名で10人ぐらいしか受けてないのに落とされるっていうやつだからね。ネタがあったっつうか、本当に貧乏だったよね。本当に貧乏で本当に切羽詰まってるからやっぱ面白いんだよ。あの切羽詰まり方がえぐいから。懐かしいわ。そう、余裕なかったね全員。本当にみんなカツカツで、カラオケ配信とかバンバンやってるじゃん。当たり前にカラオケ行けるって言ってたんだもん、配信外で。いくら持ってるっつって、こういう状態だったの、全財産が。こうやってやってたの。1時間ならとか言ってたの、みんなで。それが当たり前だったの。俺とドレさんが初めて会った時も、ファーストキッチン行くみたいな。行けるかなみたいな。ドリンクだけでなんとか過ごすみたいな。
ああもう全然聞かないよね俺らとかは。叩かれるのが当たり前だったから、どう叩かせるかを考えてたもんどういう風に叩かれたら美味しいかとか、そういう概念だったもん俺ら。そう、聞かない、まあ聞かないよ。ニコ生系はどんだけアンチコメント書いても聞かないよ。叩いてもらったら美味しいっていうの あるもん今でも。ニコ生系はあるんじゃないの、ゆいがさんとか。叩かれない前提だもんね。だからまあ狐枠ができるっていうのはそこじゃん、へでもない。あとね、コラボをやってて思うけど、いじられた時に先輩あざすみたいのがないね。あのね、絶対ね、怒鳴られたりしたら、枠終わった瞬間、なんかありがとうございますみたいなのあったの、昔は。なんか、美味しくしてくれてありがとうございますみたいなあったの、どっかに。言わないよ。言わないけど、あ、どうも、みたいなあったんだよ。ないね、今。叩かれたらずっとふてくされてるからね。なんならぐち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 もう粘着されるぐらいだから、ね、なんか変わったよね完全に配信の流れが。腹減ったなぁ。なんか食いに行きたいけど、のりこが起きねえなぁ。なんで今日こんな寝てるんだろう。なんかあったのかな。のりこが目覚めないんだ。どうしたんだろう、のりこ。死んでるの嘘だろ。ちょ、見てくるわ。死んでんの、生きてるじゃねえかよ。死んでねえじゃねえかよ。うん、簡単に殺すな、のりこ。いや、なんかね、だからなんかね、俺ね、いや、いいよ、正直嬉しいよ、花火こんだけもらえていいんだけど、俺はまあいいじゃん。俺はさ、まあさ、良くない、あんだけのことやってきたんだから。ただ何にもやってなくて100万稼いでるやつがいるのは俺本当に意味が分かんない。なんかかっこいいだけとか可愛いだけでなんかチヤホヤされまくってるわけじゃん。はあ、みたいな、体張れよみたいな。だからまあそれ言っても負け惜しみだかんな。完全な負け惜しみじゃん。なんかくぐり抜けてないのかよみたいな、くぐり抜けろよみたいな、神回作れよみたいなあるよどっかに。
ルダンス。イケボは楽、イケボ枠って何なんだろうな、あれな。あんなのニコ生になかってキャスで生まれた文化らしいからよくわかんねえよ。何なの、うん、うん、何々くんかわいい、うん。俺見たことあるんだよ、何人も。全然気持ち悪いおっさんだよ。なんなら全然あの絵と違うよ。俺の方がかっこいいよ、はっきり言うけど。あの俺が自信持って言えるぐらいだから、ネタじゃなくて。大丈夫かこれって、こんなの囲ってんのって思うよ。あれだから多分ね、写真がずれて絵が写っちゃった瞬間全員いなくなるよ。うん、ニコ生から太いリスナー引っ張ってきたり、ツイカスから引っ張ってきたりがマンスリー上位。まあまあそういう世界だよね。芸事じゃないよね。だから笑わそうとかなんか派手なことやってやろうとかさ、そういう感じではないよね。なんか配信極めようとかさ、なんかもうホストクラブみたいなもんな、うん、リスナーは金としか見てなくて、なんか、うん、だからホストクラブだよな、ただ単に。うん、いや、わけわかんねえもんな。思うんだけどさ、ツイキャスってさ、あそこサイト公認で水増しやってるような気がしない？なんだっけ、ツイキャスのランキングってどうやって見んだっけ。ツイキャスランキング、アイテム製造機って言われてさ、何、ちとそんなに爆投げしたの？情報くんか。だってさ、こっちってさ、固定客抱えてるじゃん。こっち側で2000人見てて、ふわっちだと500人ぐらいでしょ。4倍ぐらいやっぱ水増してるような気がするんだよね。マナミンも2、300じゃん。だから3倍ぐらいかけてる気がするんだよ。なんかそんな感じしない？この辺はいいんだけど、10以上はなんか水増してるようにしか感じないんだよね。これ絶対やってると思うよ。あのふわっちと掛け持ってる配信者がやっぱ3倍ぐらいかけてるんだよね。絶対おかしいよこれ。いや、すごい世界っていうか狂ってるでしょ完全に。クレイジーだよ。なあ、ふわっちは実数だよね。いや、普通に運営がやってるんだと思うよ。ただ単純に。ああ、安定してて通って少しずつ投げてたら、アイテム製造装置って言われたんだ。ああ、誰それ言ったの？誰？いいんじゃない？もう離れたんだから。それ言った方がいいと思うよ。誰が言ったのそれ。ある配信者からとかじゃなくて、そういうこと言う配信者は、あの、言った方がいいと思うよ。誰が言ったのそれ。ツイキャスユーザーは確かに多いとは思うけど、3倍、4倍とか何千人っていう単位はありえないと思う。体感でおかしい。
なんかね、そのなんつうんだろう、バランスがおかしいんだよね、うん、水増しスールなんかニコ生時代からずっと見てきたからあるよ、あるある、全然ある、余裕である。俺使ったことないけど、だから時数で勝負しないと意味ないからね。結局これが回んないと、これ磨かないと来ないから。腕磨いた方が長期でやれる。まあでもそれは気分悪いわな、アイテム製造装置とかな。キャスで240パソコン1台できたんだ。やっぱりね、面白いやつとかペラ回るやつは評価されるから、残るよ、息が長くなるよ。腕磨いた方がいいんだよ、長い目で見たら。そうそう、米数とのバランスで大体感覚的にやっぱり配信者は分かるの。これくらいの閲覧だったらこれくらいコメント流れるっていうのを体感で持ってるわけじゃん。例えば137人見てて、まあ10分の1あったらいい、7人とかでしょ今も、5人6人7人とかなんだよ。で100人でこれくらいの、だから200人だったらまあ10人超えるぐらい、12人ぐらいかなっていう。で300いったらまあ30超えてきて、ちょっとトークスタイル変えないとな。500人いったらまあこうなるなっていう、あるの体感が。だからロム線の割合、ロム線が一番多いのね、ラジオ代わりに聞いたりとかする人が。難しいよな。だから唐揚げ屋のケンちゃんとかやっぱコメントを作る流れうまいもん。絶えずコメントが流れるもんね。腕のある配信者が久々に戻ってきても、橋本くんとかケンちゃんとかさ、ニコ生やってたらコメント書かせる技術がある。だからトークが途切れない。まあ簡単に言うとコメントが来るまでずっと喋ってるだけなんだよね、一個のテーマを引っ張ってるだけなんだけど。あとまあリアクションが綺麗だよね。ふわっちの人はこうリアクション芸あんまりやらないけど、ニコ生勢はリアクションがでかい。そういう違いはあるね。じゃあそろそろ終わりにしようかな。今日はトレーニングも軽くやったし、ありがとう。じゃあみんなお疲れ様です。おやすみ。また明日。